鼻血足の、ビスの穴を、木栓を入れて閉じていきます。で、木栓はこちらです。これを取ったものがこれですね。こいつを、ここにこう入れて叩き込んで栓をしていきます。で、これなんですが、これはどうやって取っているかというと、こいつです。スナックプラグカッターですね。ここにビットが入っています。で、こいつを、ドリルにつけて穴を開けています。そうするとこのような穴が開きます。